私物化する中から始まってるわけじゃない、社員を新入社員の方と引っ越しのお手伝いを。さすがにこれ私物化してんだろうと。バケモンなんだけど。いやそう個人で絶対断れないんで、それを多分利用して会社はお前の持ち物じゃねえかんな。何やってくれてんの、やばいって。4人の創業メンバーでスタートした株式会社テレサ。年商100億を目指すこの企業は、目まぐるしい変化の中成長を遂げてきた。1年前は段ボールデスクだった会社が、気がつけば従業員数は3倍に。オフィスも移転し、今現在も新たな人材が続々と入社をしている。そんなテレサの創業メンバーの一人、ラオス。これまでもたびたびトラブルを起こしてきた彼だが、今回は一体。この動画ではラオスが引き起こしたもう一つの段ボールから始まるストーリーをお届けする。新入社員のカズくんが役員のラオスに連れられていた。営業のラオスとは別のクリエイティブ事業部配属、カズくん。突然セナに呼び出されたラオス。いいってカメラ。いや一応ちょっと番号教えてよと、手伝ってもらいたいと、水曜日、会社休みだから、お願いみたいな。で、電話して、すぐお願いと。ちょっと消させてくれ、みたいな。で、あ、いいっすよ。何でも来ます、みたいな。うわ、助かるわ。で、カズくんに電話して、おいっす、いいっすよ。空いてるんで、全然いいっすよ。で、引っ越しました。はい。あの時って、ラオスが、その出張とかですごい飛び回ってたんですよ。で、休日とかも役員として働いてくれてたので、引っ越しする時間ないのは知ってたんですよね。だからその引っ越しに対しては僕も協力的にいろいろサポートはしようと思ってたんですけど、そんな中カズくんから話を聞いて、カズくんとか他の子たちに引っ越しを手伝わせたと、社員の子に。それを後から聞いて、でプラス、え、それっていつみたいな言ったら、休日だったんですよ。で休日で社員を勝手に手伝わせるって言って、関係値ができてればいいと思うんですけど、そうではない形、なんかみんなもいやめちゃくちゃ大変だったんですよっていうのを聞いて、いやさすがにこれ私物化してんだろうと思って呼び出して、会社はお前の持ち物じゃねえかんなっていうのを伝えたと思います。朝の7時からハイエース借りて、レンタカー借りて、朝7時からまあ、朝7時から、ごめんね、言ってば。でそこからもう開始。以前からニュータイトル出てから、もう撮影の現場とかで結構一緒になったりしてて、ラオスさんとは結構話せる関係性だったので。そんなカズくんに引っ越しを手伝わせていた。さらに衝撃の事実が発覚する。ただまだ入社もしてないような新入社員の人がいて、なんか多分断れないんで、多分まだ入ってない、入ろうとしてる新入社員の人に少し手伝わないかって言ったら絶対断れないんで、それを多分利用して来てって言ったんだと思います。入社前の社員にも手伝わせていた。それだけでなく、信じられないことに。2往復して、3往復か、3往復して、あと組み立ても手伝ってもらった。棚とか、めっちゃやらせてんの。そうっすね。で、俺も何もしなかったな。結構大変な作業でしょ。しかも、その冷蔵庫とか、洗濯機とか、新入社員と2人で持って、運ばされましたね。それがめっちゃ大変で、ラオスさんは段ボールとか運ぶだけで、大きいものは自分たちが担当みたいになったんで。この証言が
社内で物議を醸す。で、俺も何もしなかったなと思って、できなかったなと。やるつもりだったんだけど、できなかったのが、まあ、これ、埋め合わせちょっとしようかなって、出勤してきた朝。が今日なんですか？そうそうそう。なるほど。まあ、入ったばっかで、まあそうね、まあ、僕が従業員の感覚だったら、上司にプライベートで無駄にこき使われたっていう感覚は絶対あると思う。だってそこまで、上司が言うように、友達同士だったら、そんなの無償で、っていう意味なんだけど、そうではないなっていうのはあると思う。だから、すごくラオス視点の話だなと思いつつ、普通ならありえないですよね。だって断りづらいだろうし、なんかそもそも関係値もない中でそんなことを頼むのも失礼というか。でもラオスさんっぽいですね。ラオスさんはこういけると思ったものは何でも使うみたいなまあその横暴さがいい時と悪い時とがあって、普通はダメです普通は全然ダメ。ちょっと関係値がない中でね、断りづらい人にやるっていうのは、まあちょっとヤンキー時代の血がまだまだたぎってるなって感じですね。昔の部分出ちゃう。ポップアップイベントのためしばらくオフィスにいなかった役員のお持ち。ああ、なんか噂には聞いた。それは違うんじゃないかなと思うよね。やっぱりこうやらせるみたいな感じは良くないよね。人としてもそうだし、尊敬したいとも思わない、雑に人を扱うみたいな、なんかその行動結構苦手、私はって感じですね。それ以前の問題、そうだ、人間的な問題は勝負納得がいかない。ラオスの人間的な問題に納得がいかないお持ち。それは普通にやばいと思う。なんだと思ってんのって思っちゃう。もし自分が同じ状況、関係性とかだったら、これをやるために入社したわけでもないし、パシリになるために入社したわけでもないっていうふうに思っちゃうかも、私だったら。しかも休日じゃん。平日だったらさ、まだ、あ、これも業務なのかなとか、なんか頭うち悪いからさ、思っちゃうかもしんないけど、なんか休日は違うなって思う。私の時間だしってなっちゃう。すごくラオス視点の話だなと思いつつ、その中で少しご飯ごちそうするから今度連れてくわって一言、まあその日無理だとしても一言言っておけば、確かにいいだけの話だと思う。それはそう。そこの配慮がなかったんじゃないかな。配慮なかったね。そこはちょっとできてないなっていう反省がね。けどもう、いや、そうなんだよ。そこの一言ね、あるかないかだけでも全然違うからね。うん、まあそこは当然だね。どうやら反省している様子のラオス。今回は2泊3日かな、宮古島に緊急で決まって、ヒカルさんのホテル385の、施工現場に密着してた。他社様の YouTube 案件で全国を飛び回っていた。そうそう、大阪にね、やっぱ1週間行ってるし、終電切り。いやきついね、やっぱ僕の中で出張がやっぱ一番きつい。引っ越しの件も反省し、仕事に没頭していた。営業で重要なのは、売れない理由より変わらない理由。まず売れた理由っていうのは、かなりの確率でラッキーパンチが存在します、まあ、ちょうど検討していたとか、まあ、たまたま買いたかったみたいな。個人の SNS で発信を始めたラオス。殺人的スケジュールの合間を縫い、新たな挑戦に挑んでいた。社長の瀬名がある異変に気がつく。新入社員のパソコンを覗き込んだ刹那、信じられない光景を目にする。この間
ベラスカ君だけちょっとやろう。バケモンなんだけど。いや、そう、そう、個人でやってよ、じゃあ、せめて。そうそう、休むんで。今やってるよ。あ、嘘じゃないけど。あ、どう？あ、なんで？ってかさ、だから、違う違う。まず、引っ越しのやつも私物化するなから始まってるわけじゃん、社員を。ラオスさんはこう、いけると思ったものは何でも使うみたいな。で、それで、請求されて、それでまた私物化してみたいになっちゃってるじゃん。何やってくれてんの？しかも今、リソースない、リソースないで、この議論をずっとしてる中で、覚醒しろよ、そうだよ、覚醒しろよって見てる。なんで、個人の TikTok の編集やらされてんの？やばいって。まあ、その横暴さがいい時と悪い時とがあって、ラオス個人の SNS にアップする動画の編集を新入社員に依頼していたラオス。引っ越しに続き社員を私物化するラオスに瀬名は苦言を呈していた。何買ってるわけでしょ。まあ、声だなと思って説明なし、もしかして個人のだろ、同感が撮影も一緒にいたんでしょ。個人のだろ、どう考えても。ラオスが全面にさ、でもわかんない、じゃあまだハイビットですが、もしかしたらリールで使うのかなとかさ。まあまあ、わかんない、わかんない。説明してねえよ、もんだって絶対。何してくれてんの、ほんと巻き物だわ。ちょっと待って、昨日さ、会議してよ。なんて、なんてじゃないの、ちゃんとしてねって会議してる。するよ。まず引っ越しのやつも私物化するなから始まってるわけじゃん、社員を。でそれで請求されて、それでまた私物化してみたいになって、請求されて。君の心と体を奪いたい。つやめく君の髪と瞳に乾杯。いつも頑張っている君の手をこれからも守りたい。さあ誰を選ぶ？選べない、全部欲しい。それなら、そんな欲張りなあなたのために全部まとめてクリスマスギフト。やった、しかもクリスマス限定の手鏡ももらえちゃうの。他にも僕たちの手書きメッセージカードと限定動画付き。クリスマス限定コース売り切り販売。12月1日から EC サイトにて販売開始。12月20、21、22日は東急プラザ銀座にてクリスマスポップアップを開催。この3日間は特別にクリスマスギフトの販売を行います。クリスマスギフトをご購入いただいた方限定でテレサの雑貨が必ず当たるガチャもございます。もしかしたらメンバーの私物も当たるかも。ラオスの元に請求書が届いた。な、何をやってんの、ラオスさん。何の話をしてんの。いやもう、まあどうも。何、引っ越しの時にね、お金がかかったからっていう。あ、それで、あ、何。そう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 。あ、ラオスがいくらあげるかって話。助けてほしいっていうので。助けてほしいってどういうこと。どういうこと。新入社員はどうやら以前から生活に困窮。逆にこれで足りると。引っ越しのアルバイト代を多めに欲しいと主張する新入社員。正直な話、これはでも最初に言うべきだね。俺も別にいいんだよ、金額自体がどうこうって言って、その最初に危ないんで、こんだけでいいですかみたいなことは、最初にその、うん、了承というか、まあ、俺はこう善意でやってくれてるものと思ってたから。後出しの請求に納得のいかないラオス。うん、そこは今編集できたっけ。編集はカットとカットしてるだけ。3万円3万円でちょっと合計ね、はい、ね、はい、その代わりちょっと頑張ってください。全力でね。僕依頼した時全力で。
僕が依頼した時、全力で。その一言だけ残し、ラオスは3万円を支払うことに合意をした。請求に関して、ラオスはどう思っているのだろうか。大丈夫かな。大丈夫じゃない。じゃないね。うん、家賃だって、まじかわかんないけど、まあ、プラス給料だったら、11月、ほぼ11月からでしょ。ラオスは、新入社員の金銭事情を心配していたのだ。さあ、2ヶ月さえ行くわけでしょ。まあまあまあ、週にもう、素直だから。まあ、高校からがもう収まって、頑張ってくれればいいやぐらいの感覚。ああまあ、いいね。頑張れよって。そう。それがあり。5万にしよう。バカ。それをやりすぎ。言っとくわ。5万にやりすぎ。で頑張ってねっていう。いやいいな、でもそれだったら僕もラオスに請求しようって。いやいやいや、やっぱでもショックだよ。でもね、やっぱね、金に困ってるって分かんでもないからさ、うん、俺もそういう時期も普通にあるしさ、まあまあ、だから分かんでもないのよ、そのやっぱまあね、うん、困ったらできない、いくらでもあるし、ああなるし、なっちゃうし、やっぱお金って、まあね、お金魔力あるか、うん、魔力ある。だからあれはやりたくないけどやってしまうっていうのを、あれは本物のじゃないって分かってるから、うん、優しい。いや、そうそうそう、優しい。お金はやっぱね、そうなるからね、人はやっぱ生活基準割ってくるってことなんだから、誰でも、俺でも、セナでもなると思う、うん、3万円みたいな、そうかな、欲しいっていう、それは分かるっちゃ分かるから、頑張ってくれっていう。社員の私物化、そこにはラオスから新入社員へのエールが込められていた。外部のドキュメンタリー撮影をするラオス、その様子を新入社員に密着されていた。構えてる時に手が当たっちゃって、同期せずに手が当たっちゃって、編集者が死にますね、これ。西田さん、素晴らしいです。台本とか修正も今日の朝、だいたい5時頃にですね、できましたって送っていただいて、一体いつ寝てるんだなっていうぐらい、多分すごい短時間睡眠で頑張ってるのかなって思いました。今回急遽だったんですよ。このセミナー出ますよって話をしたら、はい、ちょうど一昨日ぐらいに、じゃあ取材来ますねって言ってくれたんで、もうすごいスピード感ですね。持ち前のバイタリティとスピード感でテレサの売り上げを支えているラオス。やらかすこともあるけれど、みんなに愛されながらも、これからもダンボールから始まったストーリーが続いていた。さ
最高です。バッチリです。オールアップ。お疲れ様です。終わりが来るね。ラオスサボりっぱなんだ。ありがとうございます。俺もいつか仕事してるっていう。いや最高っす、最高っす。バッチリです。12月のポップアップまとめたものをお知らせいたします。まず第1弾、12月の7日から12月12日はヨドバシカメラ京都店1階にてポップアップ開催決定しております。で第2弾、12月の14日から12月18日ヨドバシカメラ梅田店2階にてポップアップ決定しております。12月14、15日の16時から20時はテレサメンバー全員集合するので、ぜひ皆さん遊びにいらしてください。そして第3弾、12月の20、21、22の3日間テレサ初のクリスマスポップアップ開催決定してます。21、22日はメンバーが全員集合プラスクリスマスのサンタコスプレ、もしかしたら見れるかもしれません。クリスマス限定ギフトも販売いたしますので、ぜひ皆さん12月も関西、東京で開催するので遊びに来てください。お待ちしてます。